なら自慢チャンネル。さあ最終日ですよ。もうね、皆さんが大好きな鹿さん、数々の推し鹿見ていただいてると思います。レアコード、そして我々が大好きな鹿ちゃん、もうなんかね、名残惜しいんです。最終日がまあこれシリーズ化したいなっていうぐらいね、あの鹿ちゃんってやっぱ可愛いなって、癒されるなと思ってるんですけど、今回は最終日ということでドドーンと2本立てで行かせていただきます、ね、まず1本目は奈良公園に1日いれば絶対に耳にする行動でございます。 100% 耳にしてると思います。もう言いますわ、泣き鹿です。ただこれ泣き鹿って僕らからしたらレアじゃないんですが、奈良公園付近とか山に住んでるとか山の付近に住んでる以外の方って意外と聞いたことないんちゃうかなって、レア行動ちゃうかなということでね、推し鹿に認定しました。今回はその美声、耳を澄まして、いやもうイヤホンある方はイヤホンして僕と一緒に聞いてください。ではどうぞ。はい、聞いていただきました。いいですよね、あんまり聞いたことないと思うんですね。やっぱね、泣くのっていいんですよ。人間もそうです。赤ちゃんの泣き声癒されるんです、実は脳波的にも。ということでね、終わりたいとこなんですけど、2本立てて言いましたよね。ここなんです、物議です。いや物議です。もう他のメンバーが言うには激レア星5 SSR 唯一無二感ジャスティン・ビーバー、鹿界のジャスティン・ビーバーだって言ってるんですよ。ちょっとね、もう耳澄まして聞いてください。もう早速行きましょう、どうぞ。どうですかこれ。うちのメンバーはね、これをね、鹿の歯ぎしりやって言ってるんですよ。いや、鹿歯ぎしりなんかせんて。これどう？どう考えても、これ歯ぎしりやろ。いや、口の形からしてもな、そんな感じするけど。いや、これ完全に合成です。謝罪動画です。すいません。バズりたくてこんなことしてしまいました。愛のモノマネです、これ完全に。なあ、はい。おかしいやろ、お前の合成技術どうなってる。いや、一回ちょっともう一回、泣き鹿の方も聞かして。あ、もうね、一回聞いてみましょう。ほんまに。うん、聞いてみよう。ほら、全然違うくない？まあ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 、違うっていうか、もう VTR の時に愛と確認取りました。愛が、ほんまに取ったって、正直に言ってたんで、もう愛を信じます。これは、歯ぎしりです。でしょ？激レアです。いやもう愛が取ったとしたらね、そう言ってるから、信じてんねん俺。お前ら二人のことは全く信用してない。愛がそう言うから。だとしたら愛合成したらすごいよ。いやいや。まあまあ、というね、今回のこの鹿会良かったと思うんですよ。だからまたこれね、第2弾も引き続きやりたいんで、まあ今週はその最後の愛ちゃんが撮った奈良公園のジャスティン・ビーバーの動画と一緒にお別れしましょう。さようなら。